お食事始めアミューズからでございます。カニとレンコンをフォルネに包んだものをご用意しております。カニを一度ソテーしたものとレンコンを酢漬けにしたものと素揚げにしたもの2種類をあえて中にご用意しております。人参のポタージュでございます。金時人参のグラッセと北海道産生ウニの炙りを添えております。次前菜なんですけども、はい、ほうぼうを使った前菜で、今中に煙を閉じ込めてます。はいはい、で今中で燻製中です。なるほど。でチーズテッドロモアンヌというチーズ、これはタルクラワーで用意させていただいてまして、はい、ほうぼうはですね、はい、豚肉の生ハムのような状態になります。揚げ物をスタートいたしますね。最初がお野菜アンディーブご用意しております。火を通すととても苦味が特徴的なお野菜になりますので、はい、一度バターと白ワインでブレで蒸し上げたものをクシュッと揚げております。フォアグラとキャラメリーでした。リンゴ。フォアグラでございます。じゃあテリーヌにしてあげたものを揚げてます。上にはつまりハムにですね、シーラーのペーストとそれから生姜のコンフィを添えてます。静かなんですね。180度なんですよ。あ、そうなんですか。衣が最後、卵の卵白、メレンゲ入れてるんで、あの空気の層が食材と油の間に入るんで、衣自体が美味しいですね。味が。そうですね。ベニエってもうちの店の名前になってるんですけど、今日はニューオリンズ風ドーナツ、あれベニエですね。ふわっとしたもの。タラの白子です。
こちらは衣に少しカダイフという糸状の生地、パリパリになる生地をつけて食感のアクセントを出しております。さらにはバルサミコ酢をぐっと煮詰めたソースと、上には相性の良い焦がしバターでソテーしたほうれん草を添えております。箸休めのサラダでございます。ありがとうございます。ブールブランソースと言いまして、フレンチではクラシックなバターをたっぷり使います。好きなタイミングでお取りください。京野菜のエビもご用意しております。エビも一度素揚げにしたものに、また魚と貝の形で下味つけてるんですけど、衣をつけて揚げた上からさらに貝と魚のお出汁を入れて少し揚げ浸しのようにして含ましてお召し上がりいただくお料理でございます。ちょっと待って、衣にスープ含まして、はい、スープ残ると思うので最後このままずっと召し上がりください。
牛のほほ肉でございます。ほほ肉を一度は皮煮込みにした後ですね、衣をつけて揚げております。その後その煮込んだ赤ワインソースの中で転がすことによって、しっかりとその衣が赤ワインソースを含んだ状態で、美味しく召し上がられます。下のこちら白いピュレですね、ネセロリとジャガイモでございます。締めの料理でございます、温かいコンソメスープと和牛の油、牛脂で炊いたご飯、牛脂ライスでございます。上にはローストビーフを乗せておりまして、両方とも少しずつ、どんな味かの程度でいいので召し上がっていただいた後ですね、ご飯をスープの中に入れていただいて、だし茶漬けでお召し上がりください。チョコと加賀坊茶というお茶のクリーム、上のアイスがコーヒーを使ったアイスクリームです。お召し上がりください。ハーブティーでございます。レモングラス、レモンバーベナ、ペパーミントを使ったハーブティーです。寂しきかなと思って。